はい、皆さんどうもお疲れ様です。今回はですね、久しぶりにオート殿下について話していこうかなというふうに思っております。で、オート殿下といってもキャラについてになるんですけれども、個人的にですね、今の環境で、このキャラいるだけでやばい編成だなっていうキャラが何体かいますので、そのキャラについて話していきたいかなというふうに思っています。で、もういきなりですけれども紹介していこうと思うんですけど、この8体かな8体、後ろにもいるか、これらのキャラですかね。はい。で、オート殿下で、活躍しやすいキャラたちということで、今回紹介していこうと思うんですけども、この2体別格ですね、とりあえずはとりあえずはもう茨姫と雷ジャンナ別格だと思ってください。だって話していこうかな。とりあえず、一体ずつ軽く解説していこうかなと思うんですけど、今更になりますけど、オート殿下、攻めと守りでですね、TU のアドバンテージがあるということで、全然変わってくるところになるんですけれども、攻めに関してと 50TU 分かな、アドバンテージがあるということで、素早さが高いキャラだと、間に割り込めたりとかはするんですけれども、基本的にはもう攻めのキャラがもう先に完全に行動するような形になってしまいますというところで、そこで最も脅威になってくるのがやっぱり茨姫なんじゃないかなと思いますかね。はい。茨姫に関しては、灰色の庭をですね、うまく使えるようにスピリットを調整しておくと、もう攻めの時点で全員に茨つくんで、それがえげつないですね。クリア持ちとか、そういうキャラがいないともう到底太刀打ちできないんじゃないかというレベルになってしまいますと。で、逆に、雷ジャンヌなんかは、もちろん、攻めで使えるキャラ、守りで使えるキャラっていうのは、もちろん攻めでも使えるんで、そこは除きますけれども、花嫁ジャンヌ、雷ジャンヌに関しては、守りで、かなり進化を発揮してくれるキャラになってくるかなと思います。もちろん、茨姫に関しても、ブロッカーとかでしっかり守れば、燃焼以外は、守りでも十分活躍してくれます。はい。ただ、その中でやっぱりジャンヌに関しては、守りでの、強さは驚異的かなというところで、ミカエラコールですね。ジャンヌ以外の味方が倒された時に、行動するまで不死身になるミカエラがブロッカーとして登場するんで、相手の攻めのアドバンテージがほぼほぼ封じることができるようになりますよということで、ジャンヌに関しては、かなり、活躍してくれるキャラになるかなと思います。で、光アーニャここに置いてるんですけれども、ここもジャンヌと同じ理由ですかね。はい。最初は、先発で置いた時に、アイアンホープ持ってないんですけれども、相手からの攻撃1回でも耐えれば、もう実質、3、4回は、ずっとブロックできるということなんで、光アーニャ1体で、相手の攻めのっていうようなアドバンテージをほぼほぼ無効化できるということになってきますね。で、あとはスタン低下持ちということもあって、特に雷カレンだったり、トランスロットだったりの、スタンが凶悪な、キャラというか、攻めで使ってくるスタンっていうのは、もうスタン低下以外には防ぎようがないので、そこに対しても強く動けるということで、やっぱり闘技場でももちろんそうなんですけれども、オート殿下でもやっぱり光アーニャっていうのは、ブロッカーとして最も強いキャラになってくるんじゃないかなとは思いますね。ハネミルドミラに関しては、やっぱりそのアルドビンの盾使えないと、ちょっとディバインヒールだけだと回復追いつかないんで、オート殿下で先発で例えば使った時なんかは、ちょっとアルドビンの盾使う前に、相手の編成にもよるんですけどね、そのまま落とされてしまうということがあったりとかするんで、やっぱりブロッカーとして最も強いキャラってなってくるとアーニャになってくるんじゃないかなと思います。で、お次水着カレンですけれども、水着カレンに関してもですね、インポスターサモン、があるということで、特に攻めで進化を発揮するかなと思います。攻めに関してですけれども、相手が行動する前に確実に相手1体インポスターでどっか飛ばせるんでね、その時点で盤面は実質4対3の、アドバンテージになってくるというところなんで、やっぱり強力ですよね。はい。多分この辺のキャラに対抗できるのも水着カレンなんじゃないかなと思うぐらいには、インポスターサモンっていうのはやっぱり厄介なスキルになってくるというところなんで、ちょっと闘技場ではですね、ちょっと使いづらくなってきたというか、やっぱスピリットマイナス3っていうのが
王を引いたりとかしてくるところなんですけれども、まあ、やっぱりあの王と天下で、まあ、特に攻めで使う場合なんかは、まあ、自分でスピリット調整もできるんで、まだまだインポスターさんも使いやすいスキルかなとは思います。はい、まあ、闘技場でも強いんですけどね。はい、でお次が、地の未亡ねということで、ここはですね、じゃがいとかプレイガハートとか、まあ、この辺のスキルプラスコンボリーパー赤雷なんかで、結構攻略効果力を出すようなキャラという認識かなと思うんですけど、まあ、王と天下、まあ、特にこれも攻めでの、まあ、攻め守り関係ないかな、ここに関しては。未亡年に関しては先発で運用した時に、スピリット管理さえ、しっかりしておくと、ね、死の眠りにつなげられることができますよというところで、まあ、やっぱりその強力なスキルかなと思います。まあ、敵に対睡眠状態にするということなんで、まあ、相手にクリア持ちがいない場合はもう 300TU の間は、まあ、実質4対2で、盤面を進めていくことができるというところなんで、まあ、やっぱりここもかなり活躍してくれるんじゃないかなと思いますね。はい、非常に強力なキャラかなと思います。で、まあ、お次団長アストリッドになるんですけど、ここはもうなんだろうな、まあ、燃焼パの核として、強いぞということで、まあ、燃焼パはもともとアンタレスパの、対抗策にもなってたんですけど、団長アストリッド実、まあ、ほぼほぼまあ攻略法はあったんですけど、団長アストリッド来た瞬間にもうあれですね、アンタレスパはほぼほぼ終わってしまったんじゃないかなというレベルですね。まあ茨城の一帯ではアンタレスパ止まったりもするんで、まあそこはもうアンタレスパが追いついてきてないっていうところはあるかもしれないですけど、まあアンタレスパに強いという点だけでなく、まあ最も、ダンチャーストリッドが王と天下で活躍してくれるのは、まあ、ここへの対抗策になってくるというところですかね。で、まあ茨姫だけじゃなくて、まあ、ジャンヌだったり、光アニャだったり、この辺にも強く動けるんで、まあ王と天下のトップの編成に対するメタとして働くのが、まあ、ダンチャーストリッド率いる燃焼パなんじゃないかなと思っております。まあ、やっぱり強いです。まあやっぱり強いっていうのもあるし、ここに関しては攻めでも守りでも、まあ、燃焼も強くなったっていうのはあるんですよね。まあ、今までだと、まあ、燃焼ってどちらかというと攻め向きの編成だったんですけど、花山ストリートが最初から燃焼状態になるんで、もう最初からアーマー状態で、まあ、戦闘も進められるというところもあって、まあ、結構な長所というか、まあ、強みになったんじゃないかなとは思いますね。はい、もう間違いなく活躍してくれてます。で、お次がシンデレラというところなんですけれども、まあ、シンデレラは闘技場だともう本当最強格ですね。はい、ただやっぱり王と天下ってなってくると、王と天下って短期決戦なんで、どちらかというと、まあやっぱり火力技が、まあメインがサバイバルストームなんで、ちょっと 300TU が長かったりするっていうのもありますよね。はい、まああとは、まあヒップのスピードだけでも普通に強いキャラではあるんですけど、やっぱり短期決戦ってことを考えると、まあ簡単に5倍ダメージとか出してくれるキャラの方が、まあ案外活躍したりはしますが、まあ元々の場持ちが異常なんで、アイアンハートプラス持ってたり、まあベールブリカーはあれとは関係ないけど、まあアイアンハートプラスとサバイバルストームでアイアンホープを獲得して、さらにフェニックスブラストを持ってて、バニッシュフリップも持ってるということなんで、まあ短期決戦型ではないですけど、まあほぼほぼシンデレラの耐久面考えると、まあ長期戦になるんで、まあサバイバルストームは普通につけるようになります。はい、まあ、ただやっぱりなんか、まあそうですね、短期で盤面作れたりとかするこの水着カレンとか未亡ねとかよりかは、まあ、若干王と天下で考えると、まあ使いづらくなるんじゃないかなと、まあなんとなく思ったりします。まあ別格ですけどね。もともとのキャラスペック高すぎるせいで、まあ別格ではあるんですけど、まあそんな立ち位置です。はい、まあもうシンデレラに関してか、もう今紹介したキャラたちに関しては、普通に王と天下だけじゃなくて闘技場でもめちゃくちゃ強いんで、まあもう獲得しておいて損はないですよね。はい、で、まあここからはちょっと特殊というか、サポート系の話になってくるんですけれども、まあ白、まあ白だけに限らず、ここはターンギフト持ちのキャラだと思ってください。まあ他のキャラで言うと未来ですね、光未来だったり、まあ最も、ターンギフトとして光ってくるのが、まあこの、クリスマスリドミラーですかね。
あともう一体が、ここ、ロロティアということで、まあ、これらのキャラを組み合わせて、まあ、ターンギフト、まあ、特に先発ですかね。はい。まあ、強い動きしてくれるんですけれども、まあ、先発で、まあ、アタッカー一体でも、ロロティアとか、まあ、ハクだったり、クリスマスリドミラだったり、しかもここら辺はもう育成しなくてもいいんで、そのアタッカー一体だけ育成していれば、まあ、攻めとして強力な編成が作れますよということで、やっぱりこの辺のキャラは母体でもいいので、もうしっかり確保しておくのがいいんじゃないかなと思いますね。はい。まあ今やっぱりそのジャンヌとかいるんで、そのターンギフトパワーに関してはちょっと止められやすいっていうところはあるんですけれども、もうそれ以外は普通になぎ倒しますからね。まあなんだろうな、まあ特にアンタレスパワーなんかは簡単に突破できるかなというところでもありますし、まああとはなんだろうな、基本的にはもう戦力詐欺でどんどん相手倒せたりもしますね。もうとにかくアタッカー一体育成していればいいという感じで、コスパもいいっていうのもあって、まあ、オート展開においては非常におすすめの、まあ、キャラというよりかはスキルですね。ターンギフトというスキルになっております。はい。で、お次見ていきたいのが、まあ、火のイルミナになるんですけれども、ここを選出した理由はもう一つですね。はい、ここです。もう、茨姫が先輩、一発にいるとどうしようもないんですけれども、まあ、あの燃焼であのエルミナ使う人が多いかなと思うんですけど、自分は今ちょっとオート展開のパーティーお見せしようかなと思うんですけど、あえて燃焼とは外して、普通にミヤシアとか孫悟空とか強いアタッカーと一緒に、火のエルミナを運用するようにしております。まあ、これだったら、まあ、守りで相手の茨姫止まるんじゃないかなと思ったり思ってなかったりしてるんでやっぱりその、まあ、茨姫がどんどんジャイアントキリングしていく理由ってあの眠りかっこ呪いですね。それでどんどんこっちが行動できなくなるんで、結局こっちのキャラがあの育ってようか育ってまいが関係ないっていう盤面に持ってかれるんですけど、まあ、ぶっちゃけこうリュードミラーじゃなくてもいいんですけど、まあ、弱いブロッカーを置いといて、相手のエルミナ出てきた時に相手の場全部燃焼にしておけば、まあ、ステルスブラストだったり、孫悟空もですね、まあ、ステルスドレインだっけか、こっちはステルスドレインだったりで、まあ、相手の燃焼状態のキャラに対して、効果力を出せるということになってくるんで、まあ、まんま茨姫倒したりだとかですね、まあ、アイアンハート持っては関係ないんで、茨姫倒したりだとか、まあ、その他のキャラたちに刺さるんじゃないかという編成を今は作っておりますというところで、まあ、やっぱり茨姫の対抗策っていうだけでも火のエルミナは必須になってくるんじゃないかなと思いますね。はい。まあ、なのであのアタッカーキャラなんでやっぱりその貫突して育成したいところではあるんですけど、まあ、対茨姫という観点だったら、まあ、無凸で、育成なしでも全然使えるキャラだと思います。というかそもそもあのエンタースキルのスタンだけでも強力なんでね。はい。もう普通に全然採用していけるキャラになってくるかなというところですね。で、まあ、雷リドミラーにはなるんですけれども、ここはやっぱり万能キャラということで、今回上に上げさせてもらってます。まあ、何でもできるというところが、まあ、メリットかなというところなんですけど、まあ、やっぱりちょっとヘイトが高いっていう、まあ、辛いところはあるんですけど、まあ、リドミラに関しては、水木カレンのインポスターの対象に、なってくれるっていうのが、まあ、大きかったりしますね。で、水着カレンの、なんだろう、水着カレンが最も、得意とするというか、あのメタになるのが、まあ、雷ジャンヌと、雷ジャンヌのメタが、まあ、水着カレンみたいなところがあるんで、まあ、この花嫁ジャンヌと一緒の編成に、リュドミラとかを入れておくと、まあ、インポスターでリュドミラが狙われるんで、まあ、相手のブロッカー、基本的にインポスターってブロッカーをまあ、排除しに行くスキルなんですけど、まあ、リュドミラが対象になったりとかして、まあ、あのミカエラの召喚に、貢献できるというので、まあ、役に立ったりはしますね。はい。まあ、あとは、まあ、オート転化ということもあって、まあ、いろいろ舞台を作らなきゃいけないんですけど、まあ、ブロッカーがいなくなったっていうところで、まあ、リュドミラを採用していくと、まあ、守りたいキャラを守れたりもできるということで、まあ、なんだろうな、普通に強いですね。まあ、別にそのブロッカーとしても ブロッカーとしてだけじゃなくて、まあ、リュドミラを守るようにブロッカーを置いて、まあ、さっきみたいな編成ですかね。まあ、こんな感じの編成でリュドミラを置いておくと、まあ、なんだろうな、まあ、攻めで使った時にも、ラッシュアップで、まあ、
ミヤシアか孫悟空が行動したりとかしてくれると、まあ要は2回分の攻撃か2回分の攻撃が可能になったりとかしてくれるんで、なんか本当になんだろうな、まあ、何でもできるキャラですね。はい、非常におすすめでございます。で、まあ、最後は2体アッタッカーを用意したんですけれども、まあ、なんだろう、どっちも、まあ、ランスロットに関してはもう、このランスロット1体が育成している、と、まあ、あの、同戦力体でも、普通に無双したりします。あの、ステルスアベンジで、あ、じゃステルスアベンジじゃねえや。キリングゾーンが強すぎるんで、やっぱりここもオート殿下での活躍は、かなり見込めますよね。まあ、あとは、モリーですね。モリーもとにかくひたすら排除してくれるんで、やっぱりあの、なんだろうな。まあ、ランスロットに限らずですけれども、他のアタッカーキャラがうまく行動しやすくなるっていうのも、まあ、メリットの一つかなと思います。では、水木白雪に関しては、まあ、やっぱりそのターンギフトパーティーと組み合わせたりとかすると普通に強いところなんですけど、やっぱり相手倒すだけで、まあ、デッドリースリープの効果で相手眠り状態にできるということもあって、あと水木白雪に関しては、素早さの高さも魅力ですよね。611という素早さの高さを生かして、まあなんだろう、ステルスドライブ、ステルスヒールが50っていうなんですけれども、まあ、相手が行動する前にステルスドライブにつなげていくことができますよというところで、まあ、例えばですけど、モモカなんかで弾丸をつけたりとかして、まあ、相手のキャラ一体を倒すと、まあ、そこからはペースが作りやすくなりますよとか、まあ、あとは先ほども言ったんですけど、ターンギフトパーでひたすら白雪を攻撃して、まあ、白雪が相手を倒せば、それは相手倒すと、まあ、敵キャラも眠り状態になったりとかするんで、まあ、非常に強力ですよという編成ができるキャラですね。はい、まあ、ということで、まあ、今回、これらのキャラ上げさせてもらったんですけれども、どうだったでしょうか。まあ、もちろんミヤシアなんかも普通に、まあ、シンプルにアタッカーとして強いキャラなんで、まあ上上がってもいいと思うんですけど、まあ、もう皆さんミヤシアの強さは知ってるんじゃないかなと思うんで、まあ、今回新キャラメインでいろいろ話していきたいかなと思ったんで、まあ、今回話させてもらってますね。まあ、あとは今回紹介してないキャラだとなんだろうな、意外と四天王寺なんかも強かったりしますね。はい。まあ、アイアンハートをほぼ、アイアンハート絶対許さないマンみたいなところあるんでね。はい。まあ、あとはそんなもんかな。まあ、ティアマトなんかも、まあ、相手にランスロットとかいると、まあ、きついところなんですけど、まあ、なんだろうな、オート殿下で使った時っていうのは天地創造で、まあ、確定でモリー7体ぐらい先発だった時は召喚したりもできるんで、まあ、普通に面白いキャラじゃないかなと思いますね。まあ、そんなもんかな。はい。まあ、そうですね。で、意外とオート殿下の、まあ、編成の組み方とかにもなってくるんですけど、やっぱりサポート系のキャラっていうのは意外と、まあ、役に立つかなということで、今自分がちょっとこんな感じの編成組んでみたんですけど、これガウェイン育ったら意外と面白いかなっていうふうに思ったりしてます。シェラとか、使いながら、まあ、シェラで毒巻きつつ、ガウェインと、闇リゼで相手を倒していくという編成ですね。まあ、闇リゼに関しては新リゼットの方じゃないんかいっていうようなツッコミがあったりするかもしれないですけどまあ面白い編成になってくるんじゃないかなとは思います。はい、まあ、というところで、まあ、今回オート殿下の、まあ、特にキャラについてですけれども軽く話させてもらいましたけれども、どうだったでしょうか。まあ一応今回キャラメインで話してはいったんですけれども、やっぱりこのゲーム編成に関しては、シナジーが一番大事になってくるというところもあるんで、まあ、いろいろとキャラの組み合わせで、パーティー考えていくと、まあ、より戦術も広がって面白くなっていくかなというふうに思います。で、あともう一つですけれども、最後に言いたいのが、茨姫とか特に茨姫かな、茨姫とか雷ジャンヌとかがいる編成に関しては、まあ、相手の戦力がどれだけ低かろうが、もうデバフ積んだ方がいいと思います。ほんと2000万ぐらいの戦力で1億の相手とか普通に倒したりするんで、もうそれぐらいの、ね、キャラだということもあるんで、しっかりとデバフを積んで対策していくのがいいんじゃないかというところでございます。
はい、というところで、この動画が面白いと思いましたら、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。